おはようございます。今日は2022年の10月の10日ということで、月曜日なんですけども、祝日なんですけどね、あいにく朝10時ぐらいまで雨ということになってしまいました。で、昨日ですね、夜、自分が子供の頃によく遊んだ神社ね、神社でお祭りがあるっていうんでね、露店の出店を申し込みしたら、いいよ、出店してもいいよということでありましたので、行ったんですけど、雨でね、結局出店できなかったんですけど、お祭りはありましたけどね。で、テントがあればね、出店できたんだけど、テントがなかったもんだから出店せずに帰ってきたということで、ただね、藤子総代神社の祭りの最高責任者なんですけど、その人が三浦正則さんって言ったかな、そういう人で、知ってる人でしたからね、息子も知ってる、顔を見てね、あんまり喋ったことはないんだけど、知ってる人で、来年はもうまた出店したいんでね、よろしくお願いしますということを言ってきました。で、その来年も藤子総代はその三浦さんっていう人らしいんだから、じゃあ声はいいじゃないかみたいなことでね、よかった。で、昨日の夜はその神社から車で40分ぐらいのところに櫛原っていうね、江那市櫛原っていう、もうとにかく山の中ですけど、そこに大きな家なんだけど、そこに住んでるんで、そこで夕ご飯ね、夕食食べさせてもらって、それで泊まってね、で今朝ごはんを食べて帰る、春日井に帰る途中で、今コンビニに寄ったんですけど、5年ぐらい前までは毎日ね、今のコンビニに朝4時ぐらいに行ってました。なぜか当時、今違うと思いますけど、当時大島さんっていう人がオーナーで、そこのコンビニができた時からのオーナーが大島さんっていう人、朝4時ぐらいっていうのにお客さんが少なくて、もう一番眠くなるということでね、で喋ってるよ、要は毎日喋ってる。でコーヒー飲みながらね喋るんだけど、毎日来いよって言うから、暇なら毎日来いよって言ってくれたからね、ほぼほぼ毎日行ってたんだけど、そこのコンビニは娘がね、当時見た感じ30近い30ぐらいの娘がそのコンビニをやってたんですよ。でやってたんだけど、やっぱり一番大変な時に一番大変な時間帯にその父親である大島さんという人がね、
大島さんっていうのはね、ちょっとまあ見た感じなんてことはない健康なんだけど、パッパッパって歩けないわけ。なんでか、なんか平衡感覚が悪いっていうかな、何かそういう脳のなんかどっかが悪くて、でなんか捕まって歩かないと歩けれんという、なんか調子が悪かったんでね。ところがまあレジコンビニのレジはできるわけね。だから夜中レジをやってる、今そこで朝方4時ぐらいに毎日行って喋っとったこういうふうに。でそれからその大島さんだんだんちょっとその病気が悪化してね、でもうレジもうやれなくなっちゃったんで、娘にあたる人がやってたんだけど、まあ、その娘が結婚したんで、結局まあそのコンビニはオーナーが変わったということなんでね。で、まあ、それから行かなくなってしまったんだけど、まあだから自分としては懐かしいコンビニで、最初はねサークル系だってもうちょっとだいぶ昔の話だ。サークル系で、そのうちだからファミリーマートになったのは最近だね。で今はファミリーマートだけど、ちょっとね店が大きい、面積がね大きいよね。他のファミリーマートそのことはどうでもいいんだけど、で今そこでコーヒー買ってね、それからまあ飲みながら春日井の自宅まで帰るということなんですね。まあ、コーヒーはこの間まで1ヶ月ぐらい前に150円だったけど、今は180円値上げされてるね。他のものはね、あんまり値上がってない。今のところね、値上がってない。コーヒーは130円になって180円に値上がったと。まあだけどこれから世界的にまだヨーロッパの方はものすごい日本どころの騒ぎじゃなくて値上がっとるんだよね。日本もこれから年末にかけてね値上がりすると予想されとるんだけどね。だけどこのね、自分はねこの値上がってるっていうのはおかしいと思うんだ、言い方としてね。絶対おかしいと思う。だってね、コーヒーだけが例えば150円から180円に値上げになったっていうなら、それは確かに値上げになったんだけど、だけどこれから全体的に値上がってくるわけね、ものが。もうあるものだけが値上がったっていうんじゃなくて、全体的に値上がってくるということやから、これはね結局ね通貨の価値が下がってるっていうことなんだな。日本の円というものが、まあ今まで1000円で1000円のものが買えたということなんだけど、ある日突然1200円出さないと買えれないということだからね。だから通貨の価値が下がってるというふうに思わないといけないわけね。そういうもんだと思うんですよ。それでこれはもう世界的
はそういうふうに通貨の価値が下がってるで、そういうふうにね思わないとそれは間違いないと思うんですよね。でなんでそんなことになるかいうとね、簡単な話なんですよ。日本の円とかね、ドルとかユーロとかそういう通貨は早い話でいくらでも発行できるわけで、金とかダイヤモンドみたいにあるものしかなくて作れないものとは違うわけで、通貨の発行っていうのはその中央銀行が発行しようと思ったら無限に発行できる話で、だからもうリーマンショックのあたりからね、ちょっと世界的に経済がおかしくなってるんだけど、リーマンショックの頃から比べてね、確か10倍ぐらいに増えてるんです。通貨の量がね、通貨量が、日本でも国債発行してるんだけど、国債を発行すると通貨が出てくる、そういう仕組みになってる。だから通貨の価値がね下がって当たり前なんだよね。当然なるべくしてなったということなんだけど、でその物価が上昇してる、インフレなんだけど、でアメリカの FRB というところがあるんですけどね、 FRB というのはフェデラルリザーブバンクっていう、日本語で言うと中央銀行っていうんだけど、アメリカの中央銀行っていうんだけど、100% 民間の銀行でね、政府は、そこにはタッチできない、 FRB のやることには政府はタッチできない、そういう仕組みになったと自分は思うわけね。それでもう通貨を10倍も発行しちゃってるから、そのことによって物価が値上がってる、インフレになってるんだけど、だからそれをどうこうしようっていうのはできないと思って発行しちゃったからね。なんていうかな、もうだから発行したやつを回収すればいいんだけどね。回収すると今度は他にいろいろまずいことがあって回収もできない。で利上げをするとどうなるかっていうと、利上げをすると株価が下がるから、政府に影響力のある人たちは皆さん株を持ってるんでね、株価が下がると政府の評判が落ちるという、そういうことでね、利上げもできないと。だから八方塞がりなわけね。だからもう打つ手がないっていうか、打つ手があっても打つ手はあるんだよ。その通貨増やした通貨を回収すればいいんだけどね、それができないという、そういう八方塞がりになっちゃったね。だから多分ね、どんどん値上がって物価上昇だと思いますよ。インフレね、通貨発行しちゃってるから、それは10倍もね発行してるらそれは物も値上がるでしょう。それはね、そういうことでね、今日はこれで帰ってね、それであげますの露店でいろいろ物を減らす予定だったけど、雨で露店やれなかったので、これで帰ったらまた元のところに荷物を下ろして、今度は明日朝9時ぐらい鉄くず屋さんに鉄くず売りで、鉄とかアルミとか銅とか基板ね、電子基板、そういうものを売りに行くんでね。で
でそれを車に積み込んで、朝出発できるように今日中に準備しようかなと思ってるんですけど、そんなことで、それで今日は月曜日でした。で明日火曜日で、水曜日にまた家電が大量に届く。またそれを分解しなきゃいかんと。やらなくたっていいんだけどさ、場所スペースが限りがあるから、できるだけ減らしていきたいんでね。で水曜日に大量の家電が届いて、水でしょ、木金と、でまた3日後の土曜日にまた家電の大量家電が届くと、こういうことでやってもきりない。そういうことなんだけど、でもやればやっただけ金になるんでね、いいことはいいんだけど、水曜日と土曜日に家電が来る。無限に家電は入ってくると。それで分解したら無限に金にはなるんだけど、分解するのが根気です。1に根気、2に根気、3に根気って感じでひたすら分解するんですけどね。今日も今7時、大体8時で、朝8時です。天気予報では朝10時ぐらいには雨が止むとなってる。だから家帰って荷物を下ろして家電の分解をしようかなと思ってるんですけど、夕方までやって、夕方4時ぐらいから積み込んでね、明日売り行く準備をすると、こういう計画なんです。そんなことで今日から明日で、明日午前中の11時ぐらいには家に帰ってくると思う。そうしたらまた家電の分解を、それでいいと思いますけどね。それで今週は終わると、こんな感じですね。で13日、ちょっと待ってね、13日は高尚寺の露店を手伝う日だから、13日は高尚寺に行かないもんで、ちょっと待ってね、13日って何曜日だったかな。今日10日で月曜日でしょ。10日で11、12、13、3日後か、3日後ということは、火、水、木が高尚寺の露店だな。天気はどうなるか分からないけどね。毎月発行してる新聞を作ってるんだけど、おかげさまで73歳という代の新聞なんだけど、いろいろ1ヶ月の出来事がそこに書かれてるんですけどね。露店の仲間にそれを配るから、13日に行って、それで顔を知ってる人にその新聞を渡すと、こういうことでね、その中に確か鈴木さんというしいたけ屋さんがいてね、しいたけ屋さんがその新聞
でこれで今からね岐阜県の土岐市というところで、土岐市の町の中に、これは土岐市の19号バイパスなんだけど、土岐市の北側を通ってるバイパスで、土岐市の次が多治見市、それで春日井市になるんですけど、